皆様大変長らくお待たせいたしました。お待たせしました。第2回ジーファ自動車サッカーが間もなく開幕いたします。それでは選手の入場です。さあ入ってまいりました。まずは初めにディフェンディングチャンピオンの悪徳中南チームの入場です。先頭はゼッケン1番キャプテンヤシオファクトリー岡村が先頭です。ゼッケン2番はプリッツアメちゃん、ゼッケン3番は暴走チンチクリントップシークレットスモーキー永田、ゼッケン4番は飲みの心臓風間大人、そしてゼッケン5番は純小山の穴を埋める強力な助っ人坂東紹介坂東正です。そして続いていきます、はい、前回の雪辱に燃えます D1 ドリームチーム暴走ドリフターチームの入場です。先頭は現在 D1 シリーズランキング堂々1位 D1 界のスーパースター野村健、ゼッケン2番はシリーズランキング2位の熊久保信重、そしてゼッケン3番はシリーズランキング3位風間康幸、なんとクリス D1 のトップ3が揃い踏みです。はい、すごいですね。すごいです。そしてゼッケン4番は D1 切っての大金持ちエアの長者上野貴博、そしてゼッケン5番は今回初参戦 E1 ストリートリーガル第6戦の恵比寿で悲願の初優勝、今ノリに乗ってる男テオ小口です。さあそして今回初参戦でございますね、はい、そうです。そして物好きなのかただのバカなのか打倒悪徳中南に名乗り上げた新チームレーシングドライバーチームの入場、黄色いゼッケンです。ピーピーうるせえよお前ら、うるせえピーピー。キャプテンゼッケン1番は飯田明です。続いてゼッケン2番はマックス・オリド、ミトナット時代のアキラとのゴールデンコンビが見られるんでしょうか。そしてゼッケン3番はラーマン山田、ゼッケン4番は竹谷山地、そしてゼッケン5番はなぜかレーシングドライバーチームでエントリーの今村陽一。陽一おかえり、ただいまそしてですねクリス、なんと、はい、名物になりましたが今回、はい、審判の、はい、ゴーゴー大二郎こと稲田大二郎なんですが、なんでいないんですか今日は。いないです。おかしいです。朝から待ってたらやっぱり来なかった。はい、今回ですね、はい、電話で、大ちゃん今回もキャロルに乗ってやってくれと伝えたところ電話が繋がんなくなっちゃいました。なるほど、はい、そうですね、はい、そういうわけで、皆さんこの3チームの選手の皆さんに大きな拍手をお願いします。さあ今日は2万人は来てます推定ですが、はい、2万人の大声援ありがとうございます。さあそれでは間もなく試合開始です。どうぞ皆さん今日はお楽しみください。ではここでルールを確認しておきましょう。1回戦は10分ハーフの計20分、決勝戦は15分ハーフの計30分で戦います。試合はフィールドプレイヤー5人で戦い、ゴールキーパーはなし。フィールドプレイヤーはオフェンス3人ディフェンス2人に分かれ、ディフェンスの選手は攻撃の際コート中央にあるハーフウェイラインを越えることができません。ボールがゴールラインを割った場合ゴールキックもしくはコーナーキックとします。サイドラインはありません。すなわちガードレールの跳ね返りを利用してそのままプレーは続行します。反則については2枚のカードが出されます。ゴールマウスを塞ぐなど非スポーツマンシップな反則についてはイエローカードが出されます。このイエローカードが2枚累積するとレッドカードとなり、5分間ピッチの外へ出るペナルティが課されます。また運転席へのチャージなど危険な反則については一発レッドカードとなります。さらに今回からゴールトゥーゴールのシュートは禁止とします。必ず一度パスをしてからシュートしなければなりません。以上が自動車サッカーのルールになります。1回戦は雪辱を誓う暴走ドリフターと新興勢力レーシングドライバーの戦い。俺らはやってやるよ本当に、あいつらぶっ殺してやるよ本当のな、俺らの実力をな今見せてやるなお前ら、よしじゃあ行くぞ。こそ我々が世界一の座をいただくわけですね。なんとか奪回しないと。そう、はい、でね、今度の相手のポイントはね、あの3番、はい、ラーメン、ラーメン、ラーメンあれ、あいつ、あいつ、はい、あいつ先に撃墜してくれそうか。あと2番をね、あとコロッと進捗系は大丈夫だ、いただきでしょ、うん、さあ、それでは間もなくね、試合が始まるわけですけれども、今回私たちと一緒に実況というか解説をですね、はい、していただきます。岡村さん
よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、はい、サッカーでリフティングを先ほどね、素敵なリフティングを見せていただきましたけれども、マサさん、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。サッカー的なフォローよろしくお願いしますね。もちろん僕は元 J リーガーですから細かい点でねかなりついて元 J リーガーってどこにいたんですか。僕ベルマーレとかにいたんですけど。マサってサッカーのこと知ってたの。もちろん。ほら僕車のことあんま知らないんで、今回はかなりねオシム的な見方です。オシム的な見方で、はい、走るのが大事ですからね、オシムサッカーはね。早く試合の方で始めた方がいいと思うんだ。なるほど。それじゃあ参りますか。はい。さあホイッスルが鳴って前後半10分ハーフの前半のキックオフです。まずは2番熊久保が、おっとディフェンス、これはディフェンスに当たる。そしてノムケンがこのまま押せ、強引に持っていきたいところ。しかしこれはディフェンスが硬いですね。硬いですね。はい、ちょっとボールキープできてないですね。なんかね団子になってます。ちょっと足元からねだいぶ離れてるんでね。なるほど、さすがマサ、いきなりオシム的な解説ですね。そうですね。もう少し右側と左側にちゃんと分けてね、はい、振り割った方がいいと思うんです。なるほどなるほど。さあちょっと膠着状態、ボールに選手が群がってる状態です。さあそこからどうやって、はい、斜めにね押し出さないといけない、はい、そうですね、はい、あーアキラうまいですね。あいいプレーですね。はいはい。さあそして飯田アキラ、いい感じですね。あアキラいいですね。さあ飯田アキラ、オリドがオリドが裏回ってますね。さあ野村健が素早くディフェンスに戻る。支配の下村が熊久保、さあ熊久保まだボールをキープ、クロスを上げられるか。おっとこれは素晴らしい、挟んでます。まだオンプレー、まだ挟んでます。ガラス割れます。ガラス割れます。あと30秒でガラス割れます。なかなかいいですね。あのまま突っ込んじゃえばいいんですよね。小口いいですね。これは一回どうでしょう、プレーが一回下げてもう一回パスしたらどうですかね、あれね。おっと、あー支配に惜しい。さあこれを強引に熊久保支配人が持っていったが、支配人いいですね。いいですね。さあ一回この小口に当てる、細かくこうドリブルをしていって上げていかないとですよね。はい、さあアキラ、さあアキラが、アキラがドリブル、そしてアキラいいですね。アキラ腰が引けてますね。ダメですね。アキラちょっとビビってますか。ビビってるね、あいつ。さあさすが前回のドライバーなかなかダメですね。はい、雪辱を期するところがあるんでしょう、 D1 ドライバー。さあこのルーズボールにオリドがいった。オリドとワンツーじゃないですか、あれはワンツーで。ワンツーですね、綺麗なリターン。綺麗なオリド、オリドシュート狙える。おークラッシュ。今 T ボーンだ、今 T ボーンだ。T ボーン行きましたね。手が痛がってる、手が痛がってる。いやでもこういうもん、こういうもん、これこういうもん、こういうもん。ラーマン挟まれてます。ああテールランプも。さあ、小口がボールをキープ。しかしボール前に上げられるか。あれオリド、オリドですね。あれオリド、イエロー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 、はい、イエロー、ストップ、ストップ、ストップ。オリドイエロー。オリドはですね、今ちょっとゴールを塞いだという行為がありまして。オリド何やってんだお前、はい、これはまあイエローカードでよろしいですか。イエローですね、はい、1枚目のイエローがオリドに与えられます。もう1枚イエローになりますとオリドは5分間ピッチから出なくてはなりません。さあ初参戦の小口、ね、とてもいい動きをしています。今日キーパーソンになるんでしょうか。もうラーマンはもう退場ですね。あいつはね本当にバカですね、あいつは。ちょっとラーマンタイヤがパンクしちゃってますよ。でもこれからまだ点が入ってないんでね、これからだと思いますよ。そうですね、はい、試合はあいい感じですね。あちょっと、ね、ちょっと躊躇してる。あ、いい感じですね。ディフェンスの戻りはさすがに速い。さあ D1 の守りが速い。いいですね小口、はい、まだ終わってないね。小口の戻りいいですね。小口いいですね。煙出てますね。煙出てますけどね。小口の煙は大丈夫なんでしょ。小口ちょっと頑張りすぎて煙がさあなんか支配人いた、支配人いた、支配人。さあ前回先制ゴールの感じの熊熊がパスしないですよね。さあ野村に当てた。野村さんにワンツーです。ノムケン、ここはドリブルで突破か。そして右サイドには小口がいる。あ、アキラ戻ってますね。そう、あ、いい戻り。さあ、ボールがこぼれている。アキラいい戻りだ。さあ、押し込んじゃう。これを押し込みたい。クマクも強引に、そしてノムケンも車ごと行っちゃえ。さあ、そして小口も押せ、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 これは惜しいな。惜しい、いいですね。惜しいな。今のはね、アキラ君とオルドさんの戻りが良かった。戻りがこれはですね、レーシングドライバーチームも決死のディフェンス。
プレー再開です。山田さんはいいないですね。山田さんはあまり意味ないですね。オリノが行った。そしてノブケンがブロック。いいディフェンス寄せていく。いいですね。なんかいいですね。さあ先までのプレーはね。さあ風間ワクワクさん、いやオリノさんまだ狙えるんじゃないですか。これはカウンターになるか。誰か誰か。背人のドリブルはいい感じだと思いますよ。ノブケンが右サイドから。パスしないとダメですよね。パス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 。さあ、はい、さんいい。これはいや非常にここら辺小口と野村のオフェンスの足が速い。さあそしてまたゴール前で静かになってます。そうですね。これで小口がでも勢いあると思うんですよね。ありますね。はい、まだダメだね。やばっ。ラーマンラーマン危ない。ラーマンラーマン死んじゃうよ。ちょっとちょっとみんな小口いいよ。さあロスタイムに入りましたクリス。ロスタイム。そしてノブケンが行った。ノブケンがこれは寄せていく。いい、ね、体をコースを消しましたね。はい、いい動きだと思いますよ。いい動きです。久保選手支配人のドリブルうまいですね。そうですね。早いですね。非常にいいドリブル。うまいうまい。ビーゴマリです。ビーゴマリのドリブル。あと5秒です。いや今トラップしたらバンバン外れちゃってますよね。1終了。終了です。今回の戦いが終わりました。0対0イーブンです。ひどいなこの レーシングドライバーはちょっと勢いが足りないですね。レーシングドライバー少しやっぱり1回やってるだけ慣れてますね、はい、慣れてますね、はい、動きがやっぱいい動きです、ね、岡村さんやっぱりレーシングドライバーチームはちょっと攻める姿勢がやっぱり、はい、今日来てるレーシングドライバー二流ですから一流の選手はこんなもん出ないですからそうですね、岡村さん冷静に正論を言ってます一流の選手この平日の富士スピードウェイでこんなことやりませんね。そうですラーメン山田美玲は分かりません。ラーメン